絶対チューしてるわ。あのな、そんなもん絶対やってるの、絶対やってるの、朝の早うからな、やってるん違うやん。いや、せえへん、ほっぺた、いや、おでこ、いや、あの口と口やったら一緒にせんで、あんた何怒ってんねん、それ。いや、でうちもコピーやからするで。たとえしたって夫婦やかまへんわ、そんなもん、あんたやっとるわ。いやいや、違うわ、たとえ、たとえ、こんだけ年ってやっとるわ。年言うなよ、たとえ入れ歯が外れるぞ。外れへん、誰が入れ歯しとんねん、ほんまに。寝るのはどんな、寝るのもうそんなことな、ベッド、布団、いや、うち、それともわらですか。いや、わら、その年やから、わらにまみれてよ。馬か、うちはほんまに布団や、普通の布団、布団、布団、こう一つずつ引くの、それとも二つの、もう二人の、あのな、一つで、もうそんなな、細かい一つの布団で二人で引き寄せて、また引き寄せて、いいやないか、夫婦やからもうそんなこと寝てんねんて。その声やな、らしい声やこの年で、やめて、いかんのんかい、それ二人ともリウマチやのに冷えてどうならんかい。何を言うとんねん、ほんまに私みたいにお答え入れてね。そんな寂しい寝方要せんわ、ほんまに。ホークごたつに足突っ込んでそのままね。いや、惨めな寝方、ほんまに。惨め、あんたらちゃうの。違うがな、どんな二人でひっついた方が早抜くもんねん。あら、ほんまかいな。そうやがな、あんたはええな、あんたそれ専門やな。せやけど、ほんまかいな。いやいや、もうそういう生活やがな、まあまあ、うん、夜はどんな。何や夜って。子供、子供は何な。子供産めへん。いや、子供はもう作れへんことにしまして。ほっ、キャッ。何な、あんたとこしてないの。何をいいな、あんた何をれて。子供作れへんの。いや、作れへんねや。何のために結婚した。何してへんの。いや、あのな、するとかせんとかな。いやいや、違うが、子供、子供は作れへんって言うてるねや。することはしてんの。いや、いや、することはして子供作れへんのかい。いやいや、あのな、それはな、あんた快楽だけ求めてる。何が怖いのに。これは許したらいかん。いやいや、そんなことない。快楽につきものの、いやいや、自分の責任をどうすんねん。あんた難しい言葉で、子孫繁栄という人類に課された秩序、秩序が進まちゃう。出題をどなすねん。あんた悪い宗教に入ってんのちゃうかな。宗教なんか書けない。難しい言葉並べるだけ並べて、そんなもんしていかん。じゃあ子供が産まへん言うてんねん。なんで。高齢やから。そんなん関係ない。いや、高齢やからな、やっぱり母体にも。高齢やったらすな。いやいや、そう、いや、せやけどな、子供はせやから産まへんがな、高齢やから。するだけして産まへんの。いや、もうええちゅう。するとかせんの話はこっち大きいな。高齢か。高齢やからもうな、子供産んだ危ないから、両方に。高齢って何や。高齢言うたら高齢やがな。聞こえにくかったわ。優しいに言うたら何。年食ってるから。そう、いや、言われたくてやね、年食ってるからか。そうや。なるほどね。だから高齢やからな、もう産まん方がええと。石の地蔵さんやな。地蔵さんに似てるな思ってて。何、石の地蔵さんって。これこれ、いい石の。みんなこの歌知らんか。うとたしとも死んではんのに分かるか。あんた知ってたから。私らぐらいは高齢はみんな知っとるわよ。この歌うとたしと死んだか。死んだわ。誰やの。そんなこと言うわ。いや、私知らんかった。知らんの、うん、これこれ石の地蔵さん、うん、誰。ひばりさんやがな。あ、ほんまに。あんたわざとらしいな。その芸やめ。夜中に見たらよ、そんなわざとらしい。知らんもん。知らんやもん。せやからもう子供は産まへん言うてんねや。子供産まへんのか。せやからもう高齢やから。せやけど、まあ、しょえは済んだやろ。あのな、そんな。しょえってどんな。もう何。しょーや。あの片っぽにキツネ持って、片っぽに鉄砲持って、こうして構えてる、あれは庄屋やぞ。あんた一人で何もんじゃ。せっ、遊ばんわ、あんたと。ほんまにうるさい。何よいな、もう何頼むわ。え、私一生結婚できへんかもわからんね。いや、そんなことはな、言葉だけでもいいから聞かせてくれ。言葉って、それ死に土産や思って聞かせてくれ。いやいやいや、死に土産やな。庄屋ってどんな。いや、せやから何がどんなんやねんな。何がて、いや、何もかもや。あんたの男のあそこはどんな。どこまで言うんだ。どこまで言うんだ。吐き済むね、ほんまに。夜中やかまへん。夜中でも、夜中でも若いわ、みんな。ほんまにかまへん。言うてくれ。あのな、もうそんな口で言われへんねん、あんなもんは。口で言われるのか。言われへんねんて。ここ絵で描いてくれ。こんなとこ絵に描けるか、アホ。足らんか、こらせて。足らんか。やつおるんだけど、こんなん持って歩くの。いやいや、違う。あんたの子はこういうパンツ履いてこらせて。
まに外されへんのぶら下がってんねんあれ、あのなそのあんた結婚してから性格変わったあんたが言わしとんやないかこんなこと言うようになったわあんた恥ずかしいあんたが言わしたやないか今お前恥ずかしいよう言うわそんなことあんたしたことええな何がやねんあんたいつ帰ってもええやんかそうや待ってる人おるわ主人がねあんた多国籍軍やな何やね多国籍軍私イラクやわいや私フセインやわ誰も待っとらへんわそう言うたらフセインも同じような帽子かぶってるあんか来ないわちゃうわそう言ったらあんたプッシュさんやな何プッシュさんブッシュさんじゃんブッシュさんやあれはそれはブッシュさんなんやねんあんたはちょっと低いからブッシュさん低いからブッシュ何言わせるのブッシュさんいつまで遊んどんねん変わらないさかい必死だってやめフセコさんほんまにフセインのフセコさんやめほんまにほんましやけどねなんやねん、まあ、結婚しようかなと思うんだけど結婚しやんたもんほんまにあかんかなんであかんねんなあんたがやってから私すぐやってみるなんか焦ってるみたいに思われるやんこの年で焦るも焦らもないでもいや私今までから一回も焦ったことない独身の生活を優雅に暮らしてんねん優雅って嫁にもうてなんか言うたことない聞いたことないかみんなほんまに嫁に行かんとまあ、まあ、行かなあかんって女やから、まあ、行ってもええなと思う相手はいてるねおったら行きなそれ言ってるんですけどね、うん、向こうが私を切ろとるそれがちょっと難しい切ろてるみんな深刻に聞いてるなお前思ってるわなみんなお前押せ押せそれせやけど押したらええんや押せないんですわなんで押されへんねんあの奥様がいらっしゃるんですうわちょっと難しいでしょ不倫やっちゃなそうチリンチリンですそれ風鈴やろそうでっかいやそうでっかいしょうもないしゃればっかり言うてお前何が不倫でもええから押せやもうお前奥さんが泣きはるやんそんなもんな奥さん今まで長いことおったんやあんた乗り込んでみんなどうぞどうぞって逃げていくわそうかなあんたに嫁に行ってほしいねん私押せ押せもう遅かな押して押して行ってもうやってみようか一品したけど行ってもこんなもんな今度私の好きな人いうのはね、うん、あんたの婿さん行くぞあんた何を言うなあんた行くでうちはあかんうちはよそ行くなんであんた今ええ言うたどこやないのよそや思うからええ言うねうち来る思うへんそんな無責任なこと言ったかうちあんたの婿さんが好きやねいやいやあかんってうちのあんなキサンジの婿さんおらんキサンジやけどあかんってうちのなんでいやいや欲しいいやあかんちゅうてんねんほんまにそんなこと言うたら世間は通らんいやあんたが通らんわ世間は何を言うとんの何言ってるの私の婿はんやないのあんた結婚してから性格変わったな何が性格変わったのあんた私に口答えするようになってないの素直な子やったのに口答えあれが私の婿あんた結婚してから男っぽなったななんでそんな女おるのかほんまにあんた結婚してからあかんちゅうねうちの婿はんはいや欲しいあかんあかん言うても私は欲しいいやいや言うてねやほんま2人で退屈ですまかえないのなやねんな中取ろ中取ないとねこんなわわが一番大事やいやそら分かってる私かってあんたはいいえ私は欲しい中取ってどう3人で暮らそう何何なんで私あんたと一緒に暮らさなあかんねんほんまの私あんたと一緒に暮らしたんやもくはんと暮らしたんやいやいや言うとんねや3人はなんでえないやいやもう嫌やないの晩だけでも暮らすからだからまた晩やなほんまに川の字だってね川の字私が犠牲になって真ん中に寝たげるちょっとやめアホ嫌なとこ寝るな、ほんま何でもハンバーグしてきたんですよ、だけど何や17歳から初舞台やってねおまじ1個持ってハンバーグしてわけで漫才なんか私がよう喋ってこうしてふんふんって返事だけでもギャラは半分分けだからやらしいこと言うハンバーグしてきたんです分けれるもんは分けるがなせやいや、分けられへんねん一緒につこうとかで別にちびるもんやなしいや、あのなそういう問題やないの私の婿はんやからかめへんや、そんなどないすんねん私のもんってそう言うからえ根性が狭なんのよこ根性うん、どないすんねんのあんた半分に分けよ半分にあんた上半身私下半身で我慢したこれでいこうあんたええ方取るなええ方やてええ方やていやいやいやごめんごめんごめんあんたはええな